さんこんにちは。プラストニアコンシェルジュの増田です。本日もどうぞよろしくお願いいたします。はい、では本日でございますが、ちょっと私の隣にずらっと彩り豊かなデザートたちが並んでいるんですけれども、で実際にはやはり私たちから担当のコンシェルジュからご案内させていただく際はやはりパンフレットでのご紹介となってしまいますので、実際にこうやってご覧いただけるっていうのはなかなかないので、ちょっとこちらのぜひご紹介もできればと思います。はい、ではちょっと近づいてご覧いただければなと思うんですけれども、本当にたくさんのデザート、ゼリーから始まって、まあ、ケーキですね、こういったものも彩りの豊かにご用意しております。なのでビュッフェスタイルになると、まあ、会場によってですねご用意させていただく場所が変わってくるんですが、ガーデン付きのフォルトゥナの会場でしたら、こちらのデザートたちをガーデンのところでですねご用意させていただいたりとか、あとはブラウンのお部屋の前室という場所にあるんですが、そちらでご用意いただくことも可能となってます。でアルガンテの会場を選んでいただいた場合でも、大きな階段のあるアルガンテのテラスでですね、こちらのデザートたちをご用意させていただいて、ゲストの方と一緒に楽しんでいただける場所になりますので、結構演出の一つとして皆さんご用意いただく方が多いものとなります。はい、ではですね、ぜひこちらのデザートビュッフェの方を気になった方、ぜひコンシェルジュの方までご相談いただければと思います。また他の動画でですね、いろいろとメニューの方をご紹介させていただいておりますので、ぜひチェックいただければと思います。ではまたチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。ではありがとうございました。